ワイルド。ワイルドだけどさ、なんか、体その雑草を食べてたことがね、ありますんで、高校生じゃない、小学生の時。さすがに高校生の時は食べてないです。小学生の時な、食べてたから、あれですね、わかりますね、この気持ちも。その話泣きますので。いや、それ悲しい話じゃねえから別に。お腹空いたなと思って、お金なかったんで、お金ないとさ、なんか食べたいじゃん、でもお腹空いてるから。さすがに今はバナナを食べてるね。いや、食べてないです。全然バナナ食べてません。ちゃんとご飯食べてます、ちゃんと。さすがに。